今回はジャックの神プレイングだぜ。おなじみ神プレイング企画ね。優勢や 5Ds 全体を通しての神プレイングに関しては、これまでの動画でも取り上げてきたわね。ああ、特に投票企画はみんなの協力で大いに盛り上がったな。今回はライバルキャラとなるジャックにフォーカスした企画となるぜ。元キング、無職王、250円より高いコーヒーを飲むニートなど、多方面からいじられ続けている彼だけれど、なんだかんだで名勝負量産マシーンなのよねー。今回も楽しみ。というわけで早速本編の方に突入していくぜ。例によって今回もネタバレ全開だから、本編未視聴の人はブラウザバック推奨だぜ。ぜひ、本編を見てから、今回の動画も楽しんでちょうだいね。それじゃあ行くぜ。バーニングソウル。最初に見ていくのは牛尾戦での神プレイングだ。フォーチュンカップ編の直後の話ね。ああ、ダークシグナー編の開始でもあるな。優勢とのデュエルに敗北したジャックは転倒事故により重傷を負い、入院するぜ。これによりジャックは転落人生を歩むことになるんだ。主演映画、ロード・オブ・ザ・キングのクランクアップだっていうのに、その記者会見ではロード・オブ・ザ・元キングに変えるべきだろって言われて、ここからみんなに元金って連呼されるようになっちゃうのよね。ニートキング爆誕の瞬間だぜ。ジャックの入院する病院に記者のカーリーが潜入。そこで二人は出会い、なんだかんだいい感じになるぜ。ヒューヒュー、お似合いね。そんな最中、ダークシグナーに操られた牛尾が病院に殴り込み、ジャックと対戦することになるんだ。このデュエルで彼が見せた神プレイング、それは、イチャラブエンタメデュエルだぜ。はよ結婚しなはれや。ジャックは右腕を負傷しててカードは使えないから、ジャックの指示でカーリーがデュエルを進めていくのよね。だぜ。そしてそれがさながら夫婦漫才のようで最高なんだ。ジャックの高校1ターン目。私のターン。俺のターンだ。ごめんなさい。かわいい。キュートなんだぜ。終始こんな感じで進んでいくのがこのデュエルだ。はぁ尊い。まさにエンタメデュエルね。二人は協力しバイスドラゴンを自身の効果で特殊召喚した後、それをリリースすることでストロングウィンドドラゴンを召喚。その効果でバイスドラゴンの攻撃力の半分攻撃力をアップし、3400の攻撃力となった後、牛尾のフィールドのボームワームを粉砕。効果による貫通ダメージで一気に2000もライフを削るんだ。すごい、見事な連携プレイね。さすが元キングのデッキ。元キングだと元金魚代わりで草原発動するわ。もはや森なんだよな。ボームワームの効果によりデッキが削られるジャック。牛尾の反撃が始まるかと思いきや、またもや弱小シールドワームのみを召喚。すぐにジャックのターンが返ってくるぜ。私のターン。俺のターンだ。またやってるわよもう。ネタ詰め込みすぎ。息ぴったりすぎなんだよな。このターン、ジャックがドローしたのはトラストマインド。チューナーをリクルートできるが、ストロングをリリースしなければならない。なので当然ストロングウィンドドラゴンでシールドワームを攻撃。バカ、違ったの？バカ呼ばわりはひどいが、それを受けたカーリーが可愛いんだよな。思い込みで攻撃してもこんなに可愛い反応だったら許せちゃうわね。ジャックはカーリーの可愛さを引き出すのが上手ね。だが、この神プレミにより事態は一気に悪化していくこととなるぜ。シールドワームは戦闘ダメージをゼロにすることができるモンスターだったんだ。これにより攻撃は無駄打ちとなり、牛尾にターンが回ってしまうぜ。もうちょっとで勝てたのにね。次のターン、牛尾はワームベイトで出したトークンと、ダークチューナーカオスローグで、漆黒のズムボルトをダークシンクロ召喚してしまうぜ。ついにエースが出てきちゃったわ。カオスローグの効果でデッキが5枚墓地へ送られ、牛尾の真意がデッキ破壊であることに気がつくジャックだったが時すでに遅し、ストロングは戦闘破壊されないもののズムボルトの効果により、14枚ものカードがデッキから墓地へ送られてしまうこととなったぜ。あかんこれじゃデッキが死ぬ。ごめんなさいというカーリーに対しジャックはこう言うぜ。それくらいのエンターテイメントがなければ面白くないとな。かっこいい。私も一度くらい行ってみたいわ。どっかのトマト野郎にも教えてやりたいぜ。そしてここから二人の共同神プレイングは最高潮を迎えるぜ。行くわよ。俺と、私のターン。ジャックは今度こそトラストマインドを発動。ストロングをリリースすることで墓地からダークリゾネーターを回収。召喚することでエクスプロードウィングドラゴンのシンクロ召喚へ繋げるぜ。こいつは自身の攻撃力以下のフィールドの表側モンスターとバトルを行う場合、ダメージ計算を行わず相手を破壊し、攻撃力分ダメージを与える効果を持つから。そう、ズムボルトを無理やり突破できるってわけだ。これにより牛尾の盤面は崩壊。二人の勝利でデュエルは幕を閉じたぜ。牛尾もろとも、病院も爆発試算してるのが笑えるけど、息の合った見事な夫婦漫才元いコンビプレイだったわ。だな、二人のエンタメデュエルにアンコールの拍手を送ろうぜ。お次はカーリー戦だぜ。訳あってカーリーはダークシグナーになってしまって、ジャックとデュエルすることになるのよね。さっきまであんなにイチャラブだったのにこれは心が辛いわ。だぜ、カーリーのあまりの変貌具合にジャックは動揺。リアルダイレクトアタックにより流血しながらもジャックは、カーリーは人を傷つけるような女ではない。そう信じていたから、デュエルによる対話を試みるんだぜ。切ないわね。先行を取ったカーリーはフォーチュンレディライティを召喚。一方、開始のジャックのターン、彼が取った行動は、ドローウォーだ。フィールドに何もカードがないのはやばいわよ。当然まずい状況
要だぜ。カーリーはライティに続けてフォーチュンレディアーシーをアドバンス召喚。ライティがフィールドから離れたこと、その効果によりデッキから、さらにフォーチュンレディダルキーを特殊召喚。ジャックのフィールドはガラ空きだ。アーシーの攻撃により一気に2400の大ダメージを受けてしまうぜ。続けてカーリーは躊躇なくダルキーによるダイレクトアタックを宣言する。じゃあ、負けないでジャック。決着がついたかに見えたその瞬間、ジャックは手札から血類のオーガの効果を発動。その攻撃をしのぐことに成功するぜ。何よ2度目のダイレクトアタック時って、こんな時までエンタメしなくていいのよ。運命などありはしない。俺がこの手でお前を目覚めさせてやる。そう息巻くジャックであったが、彼は幻覚に囚われてしまうぜ。心理フェーズは遊戯王の基本。ダークシグナーの力によりダークキングとなったジャック。カーリーと共に人類が死に絶えた世界に己の目指す高みがあると信じかけてしまう。なんだこのクソみてえなみこしは？ふざけやがって。カーリーは手を差し伸べる。行きましょうジャック。私たちの未来へ。まずい。本当に雅様みたいになっちゃう。だが、ジャックは強かった。失いかけていた自分を気力で取り戻したんだ。これこそが今回の神プレイング。愛に目覚めた真の王者だ。闇の誘惑を振り払ったのね。違う。これはお前が本当に望んでいる世界ではない。あんなまがいもの、俺たちが行くべき未来じゃない。他ならぬお前が教えてくれた。お前の言う通り己自身で生き方を決める。どちらか好きな方を選べ。俺はお前を信じている。お前自身で運命を選択するのだ。ほとんど愛の告白じゃない。なんてストレートなの。このまっすぐさがジャックの魅力なんだぜ。カーリーのフィールドにはチェンジデスティニーのカードがある。ここでカーリーがライフポイント回復の効果を選択すればジャックは生存。ダメージ効果を選択すればジャックは死亡。己の命運を愛する人の手に委ねたんだ。女の子に選ばせてあげるだなんて男すぎるわジャック。バカなジャック、散々じらしておいて結局は私の言うことに従うのね。いいわ、今度こそ私のものにしてあげる。私は、ごくり。私は、ライフを回復する効果を選択。きたー。これでジャックのライフは繋がったわ。ジャック、ごめんなさい。私、本当はこんな戦い望んでない。お前は決して人を傷つけるようなことをする奴じゃない。俺は誰よりもそのことを分かっている。この、ジャックの熱い叫びが通じたのね。ああ、ついにカーリーが正気を取り戻したんだ。尊い。素晴らしい神プレイングだわ。劇場版レベルの神プレイングだぜ。これにて完結、と言いたいところだが、そうはトニャが下ろさなかった。再びカーリーは意識を乗っ取られてしまうんだ。そしてついに現れる自爆神アスラピスク。いやー、ハッピーエンドが遠い。だが、なおもジャックはその熱い魂をたぎらせる。そしてついに神プレイングは最終局面に突入するぜ。俺は命に変えてもお前を止めてみせる。俺はお前によって教えられた。傷つき病んだ心も、真に思いやる心によって救われるのだと。俺は今、心の全てをかけて願う。真に愛する者、お前を救いたい。超絶大胆な告白だー。尊すぎるわこの二人。おい、結婚しろよ。そのジャックの思いに応えるように、シグナーの紋章がジャックの腕に集まる。そしてドローしたのは、旧声優セイバードラゴンのカード、レッドデーモンズドラゴンと2体でチューニングすることで、セイバーデモンドラゴンが爆誕。これで勝つる、けど、涙出てくるんだぜ。悩んだジャックだったが、カーリーのあなたの手でとどめを刺して、という願いに、意を決し、セイバーデモンで残酷な運命に引導を渡すことを決意。自分もショックウェーブで自爆することで一緒に死のうともしたのよね。二人の思いが重いわ。しかし、カーリーがそれをさせなかったんだ。自爆解放を発動することで意図的にセイバーデモンの強制効果が発動。その効果で自分だけにダメージがいくようにしてジャックを守ったんだぜ。カーリー。アニメだと破壊耐性効果がこのカードを破壊する相手の効果を無効にして、相手にこのカードの攻撃力分ダメージを与える強制効果になってるのよね。神プレイングも虚しく、カーリーは星になってしまうんだ。なんて悲しい。でも二人の愛が確かに感じられた感動の神プレイングだわ。二人の愛に花束を贈ろうぜ。3戦目は超感戦だぜ。優勢、クロートのタッグデュエルね。ラグナー編はジャックが輝いているわ。一連のダークシグナー事件の黒幕、ゴドウィンとの最終決戦だな。先の一戦で愛するカーリーを失ったジャック。失意の最中、それでも立ち上がった彼は、悲しみの連鎖に終止符を打つべく、優勢、クローと共に、ゴドウィンの野望を打ち砕くためのファイナルデュエルに打って出るぜ。敵討ちだわ。やっちまいなさい。彼が見せた本デュエルでの神プレイングは、クローから立たされ、優勢に繋いだ絆の大クラッシュじゃ。なんでクラッシュ事故が神プレイングになるのよ。ジャックがただ転ぶだけの男なわけないんだぜ。前後関係を追ってみてみよう。デュエル終盤、ゴドウィンは最強の神、自爆神ミラコチャラスカを召喚するぜ。出たー。アニメだとインチキな効果を持つカード。ライフを1にしてしまうなんて、とんでもない効果を持っているカードだな。絶望を教えてやるというゴドウィンに対し、クローは吠えるぜ。かつてのお前の思いに俺たちは心打たれたんだ。絶望なんかしてたまるかよ。伝説は俺が引き継ぐ。この鉄砲玉のクロー様がな。実はクローの憧れだった伝説の D ホイーラーがゴドウィンだったのよね。それを知ってなお戦えるだなんてクローこそ本物の D ホイーラーね。飛び上がったクローは永続トラップブラックフェザーアンカーを発動。ブラックフェザーアーマードウィングをリリース。その攻撃力をこのカードに宿し、次の一手をジャックと優勢に託し盛大なクラッシュと共に散っていったぜ。クロー。
まさにアンカーね。だぜ。そしてそのバトンを受け取ったのが我らが元キングだ。ジャックはマットデイモンと、マジックホールゴーレム、ダークスプロケッターの3体でチューニング、シンクロ召喚するのはもちろん、レッドデイモンズドラゴンだ。出たー、我らが250円。ゴドウィンのフィールドには攻撃力3000の対応流インティが存在している。しかし、トラップカードハーフストレートにより、レモンの攻撃力を半分にすることでダイレクトアタックを仕掛けるんだ。うおー、いっけー。これで対応流インティに惑わされずお前の喉元に食らいつける、アブソリュートパワーフォース。だが、その攻撃は通らなかった。インティは自身の効果で攻撃力をゼロにし、レモンの攻撃を自身に誘導してしまうんだ。これじゃあインティの効果でレモンが破壊されちゃう。そこで優勢が完璧なフォロー、強制終了のカードを発動させ、ジャックにその効果を使うように促すぜ。さすが優勢、これならダメージをしのげるわ。だが、ここでゴドウィンからの言葉が投げかけられるぜ。仲間との絆を一度は捨ててきたのではなかったのか？孤独にならねばキングにはなれない。人は本来孤独なのだ。とジャックに精神攻撃を仕掛けるんだ。心理フェーズは遊戯王の基本だからな。地位も名誉も何もかも失った昇進の身にはあまりにもきつい言葉だわ。確かにそうだ。俺は孤独だった。レッドデイモンズドラゴンで対応流インテを攻撃。ダメだったのか。ジャック、インテの効果によりレモンは破壊、その攻撃力分ダメージを受けてしまうジャック。さらに、インテが破壊されたことで墓地の月影ユークイラも復活。一方ジャックはカードを1枚セットするのみ。状況は最悪の一言に尽きるぜ。そんな、どうしてなの？こうなるのは分かりきっていたはずよ。その行動をゴドウィンはさすがキングと称賛する一方、キングではなく神にならねばダメだと嘲笑するぜ。ぐぬぬ。何が神よ。ムカつくわね。しかし、この言葉に対しジャックは言い放つぜ。忘れてもらっては困る。俺はキングではない。絆、仲間。確かに俺が捨ててきたものだ。そして俺はキングをも捨てることになってしまった。ジャック、だが全てを捨てた時、俺はちっぽけなたった一つのものを得た。その思いがあるからこそ俺はここにいる。ゴドウィン、悪いが俺は孤独じゃない。興味もなかったが気がつけばうるさい連中のただ中にいる。絆というものからは逃れることはできないらしい。それを分からせてくれたのは、一人の女の愛だ。ゴドウィン、人はそう簡単に孤独になどなれんのだ。ジャックこんなセリフ号泣間違いなしよー。遊戯王 5Ds 屈指の名シーンであり、最高の名言だな。初期ジャックとはまるで別人だわ。こんなことを言えるなんて、人間的にもデュエリストとしても成長したのね。ジャックを守ったカーリーの思いが彼を大いに成長させたんだぜ。しかしそれでもゴドウィンの強大な力に変わりはない。続く優勢のターンで再度攻撃を仕掛けるが届かない。さすが小ボス。再びゴドウィンのターン、人は簡単に孤独になれる。それは死だ。死に旅立つのは己一人なのだからな。そして行われるミラコチャラスカの効果発動。ついにジャックのライフが1になってしまうぜ。いやー、展開分かっててもドキドキしちゃうわよー。このダメージによる余波でジャックの D ホイールは大破。彼もまたコース上に身を投げ出されてしまうぜ。リアルダイレクトアタックはまずいって、ここからでも入れる神プレイングがあるんですか？優勢。お前に託したぞ。たとえ D ホイールが走れなくても、その思いは、お前と共にある。まさか、この伏せカードは、そう、ジャックは優勢に繋ぐバトンを残していたんだ。それは覇者の石鹸のカード、自分のシンクロモンスターが相手のシンクロモンスターを戦闘破壊した時、このカードを墓地へ送ることで、そのターンのエンドフェーズまでの間、相手モンスターの召喚、特殊召喚を無効にできる永続トラップカードだ。ジャックがさっきレモンを犠牲にしたのはこのためだったのね。決して孤独だからと自暴自棄になったわけではないぜ。むしろ、優勢を、仲間を信じたからこその行動だったんだ。クローの残したブラックフェザーアンカーで強化されたスターダストドラゴンが、インティを戦闘破壊したことで発動条件を満たす、なんて芸術点の高い動きなの。最高だよな。クローの神プレイングとも言えるぜ。これによりインティ、クイラの2枚を突破した優勢は、セイバースタードラゴンをシンクロ召喚し、ついにゴドウィンを打ち破ったんだぜ。やったー、絆の大勝利ね。成長したジャックの絆を信じた神プレイングに拍手喝采。お次はグレンの悪魔戦だぜ。スカノバ記者。これは楽しみだわ。だな、WRGP 編では敗北が目立ち、昔の風格をすっかり失いつつあったジャックは、力に頼った戦い方をやめ、力の逆を行く戦い方を探れと、ボマーに言われてしまうほど己の戦術の見直しを求められていたぜ。確かにね、リベンジしたとはいえ一度は自分の偽物相手にボコボコにされてるし、チームユニコーン戦ではただただ翻弄された上での苦い敗北だったから、バトルメインの力押し戦術だけだともうだいぶ苦しい環境になんじゃないかしら。爪デュエルでも見えているトラップを忘れて突っ込んでいくほどの脳筋だからな。当然、そんな脳死で勝てるほどデュエルの世界は甘いものではなく、ボマーの弟であるマックスにさえも敗北してしまう始末だ。この頃はライバルポジションから一転、
メタキャラポジへと転向しちゃってるわね。ダークシグナー編での輝きが嘘みたいな戦績だわ。しかし、それでも自分にはパワーで押す戦い方しかできない。そうジャックは悩み、パワー戦術の模索を続けるんだぜ。そんな最中、ジャックはグレンの悪魔に仕えているしもべと出会うぜ。見るからにうさんくさそうな奴だったが、何でも欲するものを与えてくれるという、グレンの悪魔の存在を知ったジャックは、何者をも打ち破る圧倒的な力を手に入れるべく、しもべとのデュエルに挑むことを決意するんだ。こんな、いかにも怪しそうな奴の言葉を信じるだなんて？そうして始まった二人のデュエル、パワーによる攻撃を得意とするジャックに対し、しもべのデッキは破壊されることでバーンダメージを与える効果を持つ、読みの書きをはじめとした読みモンスターを中心としたバーンデッキだ。墓地からのモンスターの再生と破壊、バトルフェーズの終了を繰り返すことで、力押し戦術は完封され、ジャックは次第に追い詰められていくぜ。開始早々に暗雲が立ち込めているわね。やっぱり力だけじゃ勝てないのよ。これはもう戦術を変えるしかないわ。私もそう思うぜ。レモンを召喚したジャックの猛攻も虚しく、ほんの数ターンでジャックのライフはわずか800まで減少してしまうんだ。一発でも読みモンスターのバーンダメージを受けたらおしまいだわ。もうこれ以上はダメよ。しかしジャックは攻めることをやめなかった。再度レモンによる特攻を仕掛けるぜ。ジャック？なんでよ？当然、これにしもべは読みモンスターを墓地から蘇生、破壊することでジャックのライフをゼロにしようとするぜ。いやしかし、当然これで終わるジャックではないぜ。読みモンスターの蘇生に当てる形でエクストラベイラーを特殊召喚、自分へのバーンダメージをしもべへと跳ね返すんだ。ジャック、戦い方を変えたわね。それでいいのよ。しかし、ジャックのこの姿勢をしもべは、ここまであなたの思想を貫いておきながらそれはない、と嘲笑するぜ。うっさいわね。勝てばよかろうなのよ。ジャックは吠えるぜ。負けぬ。俺のこの荒ぶる魂の尽きぬ限り、俺は戦う。あらゆる手を使ってでも、俺の魂が燃え尽きるまで。かっこいい。これよこれ。こういうかっこいいジャックが見たかったのよ。輝きを取り戻してきたな。ここからがジャックの神プレイングの始まりだぜ。今回ジャックが見せた神プレイング。それは、荒ぶる魂、バーニングソウル、だぜ。きたー。ジャックといえばこれよね。その昔、シグナーの祖である伝説のシグナーが存在していた。その男はバーニングソウル、荒ぶる魂をその身に宿しており、熱き魂と赤き竜の力でグレンの悪魔こと自爆神スカーレットの場を封印したんだ。その魂を受け継いだ存在こそがジャックだったのよね。この戦いの先に新たな自分の姿があると考えたジャックは、力押しによる戦術を切り替えシンクロガンナーでレモンを除外、バーンダメージでしもべを追い詰めていくんだ。形勢弱点ね。やっちまいなさい。続けてジャックはナイトメアデイモンズを発動、読みのガキの効果を逆手に取り、一気に2400ものバーンダメージを与えるぜ。自分のフィールドで破壊された読みのガキは、墓地に存在すると自分のモンスターを破壊してしまうのよね。さっきまで散々苦しめられた破壊コンボを逆手に取っちゃうだなんて。さすが元キングだぜ。しかし、ただで終わるしもべではない。激高したしもべは墓地の読みモンスターをコストに、最強の読みモンスター、読みのジャオウミクトランコアトルを召喚する。こいつは1ターンに一度、相手の表側カード1枚を破壊でき、相手に600ダメージを与える効果を持っているんだ。攻撃力3800だけでも脅威なのに破壊効果まであるなんてこいつは強力だわ。スクリーンオブレッドでなんとか攻撃をしのぐものの、効果で破壊されてしまい、残ライフ200まで追い詰められてしまう。さらに、ダメ押しとばかりにしもべは魔導改元霊を発動。これにより魔法カードの発動すらできなくなってしまうぜ。そしてついに復活してしまうグレンの悪魔。ジャック。まさに絶体絶命だわ。忘れているぞ。俺の魂が今戻ってくることを、レッドデイモンズドラゴンが、俺の魂に火をつける。感じるぞ。魂の鼓動を、荒ぶる俺の魂が。私の魂もワクワクしてきたわよ。ジャックは手札からクリエイトリゾネーターを特殊召喚。さらに、アタックゲイナーを召喚。レベル8のレッドデイモンズドラゴンに、レベル3のクリエイトリゾネーター、レベル1のアタックゲイナーの2体をダブルチューニング。きたー、ダブルチューニング。荒ぶる魂よ。再びグレンの悪魔を、その力によりて封印せよ。グレンの悪魔よ、お前の力をすべて根こそぎ奪ってやる。王者と悪魔、今ここに交わる。荒ぶる魂よ、天地創造の叫びを上げよ。シンクロ召喚、いでよ、スカーレット、ノバ、ドラゴン。最強、ついにバーニングソウルに目覚めたわね。スカノバの攻撃力は自分の墓地のチューナーの数 ×500 アップする。そして、ジャックの墓地には4体のチューナーがいる。ということは、攻撃力、5500、やっちゃえジャック。力を見せてやろう。あらゆる手を尽くし、その上でたどり着いた究極のパワー。これが俺の、新たなる戦いの魂、バーニングソウル。やったー、ジャックが勝ったわ。己のパワー頼りの戦術の限界を認めた上で、あらゆる手を貪欲に貪り、その上で究極のパワーにより相手を打ち滅ぼす。新たな脳筋戦術の極地へとついにジャックは到達したんだ。まさに神プレイングだわ。テクニックに頼らざるを得ない現実を受け止めた上で、最後までパワーを信頼する己のスタイルだけは貫き通す意志の強さ。真のキング、ジャックアトラスの完全復活ね。悪魔すら取り込む神プレイングに熱き鼓動を送ろうぜ。
最後に紹介するのはアポリア戦での神プレイングだぜ。5Ds 最終決戦の地、ゴドウィンの時と同じく3対1の変則的なデュエルだったわよね。だな、命をかけた手に汗握るデュエルだったぜ。そんなアポリア戦でジャックが見せた神プレイングは、命がけの教えだ。このデュエルではジャックはお兄さん的ポジションで、ルアを自分の命をかけて教え導いていくんだ。お兄ちゃん兼先生兼デュエリストね。仕事のできる男は大変だわ。にしてもこのデュエル、本当に怖いのよね。ライフと心臓がリンクしてて、ゼロになると針で刺されちゃうなんて。想像するだけでゾッとするよな。そんな恐怖のデュエル、アポリアは子供相手に全力で死を与えようとしてくるぜ。機動要塞フォルテシモの効果で気候兵モンスターを展開しつつ、フォルテシモの効果と各種バーンダメージを与えるカードで、ガンガンリアルダメージを与えてくるんだ。やめてー、こんなのデュエルじゃない。どう考えても子供向けアニメでやるような内容じゃないんだよな。そんな倫理的配慮など一切ないデュエルにジャックは怒りを爆発させるぜ。いい加減にしろ、貴様の相手などこの俺一人で十分だ。ルアとルカを解放しろ、とな。二人はあくまで子供だからと守ろうとするジャックがかっこいいわね。しかし、その言葉をアポリアはガン無視。体の弱いルカはリアルダメージで命の危機に追い込まれていくぜ。ルカを守れず泣きそうになるルアに涙は飲み込めとジャックは鼓舞しつつ、内心ではルカを守るべく速攻で勝負を決めるための策を練るんだ。いろいろなデュエルを通してジャックは本当に大人になったわね。ああ、他人を気遣えなかったのにな。作中で最も成長した人物かもしれないぜ。自身の効果で特殊召喚しレベルを変更したパワージャイアントと、ダークリゾネーターでレモンをシンクロ召喚し速攻を仕掛けるぜ。ジャックのこの姿にルアも感銘を受けてたわね。それでルアもせめて自分にできることでジャックのサポートをしようと思って、パワーアップコネクターで、リフォーマーステイプランの攻撃力をレモンに足そうとするのよね。ああ。だが、これによりトラップカードパワーグラビテの発動条件を満たしてしまい、レモンの攻撃力は逆に0になってしまうんだ。さっきルカが傷ついたのもルアがダメージイレーザーを使ったからだし、このデュエル、ルアのやることなすこと全部裏目に出ちゃうのよね。マジでルアいじめなんだぜ。ついに泣き崩れてしまうルアだったが、泣くな、この程度で動揺するな。立て、腰を据えて踏ん張れ、苦しいのはお前だけじゃないぞとジャックはルアを再度知った激励。ルカもなんとか立ち上がり、戦線を立て直すことに成功するんだぜ。いいお兄ちゃんじゃないジャック。こいつは精神的な神プレイングよ。しかし、そんなジャックとてやはり一人の人間だ。気候兵はイゼルアインでレモンを攻撃されたことで、一気に3200ものダメージを受け、リアルダメージにより倒れ伏してしまうんだ。ああ、さすがにフィジカルの強いジャックでも限界はあるわよね。ルカも続けてダメージを受けダウン。とうとうチーム 5Ds はルアを残し壊滅状態に陥ってしまうぜ。ジャック、立ち上がって、あなたがいなきゃ誰がみんなを守るのよ。一人立ちすくむルアにアポリアはこう告げる。少年、これが絶望だとな。終わった、遊戯王 5Ds、まだだ。俺がこんなことで敗れると思っているのか？ルア、俺たちは負けてはいない。だからお前も望みを捨てるな。ジャック、さすがだわ。仲間を鼓舞し、見失いかける希望をつなぐ。これこそがジャックの神プレイングだ。自分だって苦しくて仕方がないはずなのに。なお、仲間を思って立ち上がる闘志。それでこそキング、ジャックアトラスだわ。もう一度、ルアは立ち上がる。だが、またミスをしたら、という恐怖によりルアは動けない。もう、男の子でしょ？ジャックが体張ってんだからあなたも腹くくりなさいよ。いやいや、子供が命かけてる時点で十分だぜ。ジャックはクロックリゾネーターを召喚。アポリアのフィールドには永続トラップレベルカノンがあるため、召喚するほどダメージを受けてしまうのを承知しての行動だ。ジャック？これ以上は危険だわ。なんでそんなことするのよ？ジャックは示したかったんだ。今は闇かもしれないが、この先に光が待っているということを。ジャック、かっこよすぎるでしょ。これによりルアは奮起、アポリアと激闘を繰り広げ、生きている限り、絶望はしない、と、デュエリストとして覚醒するんだ。うきゃー？こっからのルアがかっこいいのよねー。こっからはどっちかというとルアの神プレイングになってしまうので、今回の解説では割愛させていただくが、チーム 5Ds を勝利に導き、ルアをシグナーとして覚醒へと導いたのは、紛れもなくジャックの神プレイングのおかげだと言ってよいだろうぜ。本当にジャックは気の大きい男になったわ。最高にかっこいいジャックのデュエリストとしての姿勢に敬礼。ということで以上、ジャックの神プレイングだったぜ。いやー、やっぱジャックは熱いわね。最初とはまるで別人のように人間的な成長を遂げていて感動したわ。本編終了後は自分の実力で真のキングとして君臨しているようだしな。先ほども言ったが、本編を通して最も成長した人物はやはりジャックだろう。愛を知り、絆を知り、自分を知り、一人前の人間になったのね。ジャック、人間味ありすぎだわ。ネタキャラとしても、ライバルキャラとしても、本当に魅力的な人物だよな。機会があれば彼の他のデュエルも振り返ってみたいぜ。というところで最後に恒例の大喜利タイムだ。ドン。昨日胃潰瘍で倒れたはずの戦外が出社してきて何か言っている。みんなで苦しくなろう理論は不幸しか生まないぜ。ということで今回の動画ここまでだ。それじゃあ、まったねー。キングは一人、この俺だ。